ということで、もうドヤ驚いてるからドヤ顔すごいね。そうだけど、もうあの時必死だったんでなんか僕が混ぜても、僕がカットしてそれからシャッフルしても大丈夫ですかとか言われた時に、いや大丈夫ですよとか言いながら、どうすんべどうすんべはあ、どうしようどうしよう、あじゃあまあとりあえずなんか ASD かなみたいなまあこっちの事情なんですけれども、Hi everyone, this is Shoot, and I prepare some of good magic trick for you. 皆さんこんにちは、小川シュートです。今日は Shoot Magic TV をご覧いただきありがとうございます。皆さんのために特別なマジックを一つ用意しました。Actually, it's special, but it's so classic. I love classic tricks, so let me show you what I'm talking about. カードを使います。このカードの中からですね、まず1枚のカードを選びたいんですけれども、まあ、当然表向けるわけにいかないので、裏向きの状態でこう弾いていきますので、すいませんが、好きなところでストップと言ってください。お願いします。結構遅めですけど、まあいいでしょう。この状態でカードを置いておきます。こちら側にカードを置いておきます。これ、フレームアウトしない方がいいのかな？このぐらいの方がいいですか？こっちの方がいいかな？はい、わかりました。Alright, so now I'm gonna find out what is your chosen card without touching this card anymore.これがですね、カードを、分けていきたいんです。例えばカードですね、例えば適当に切り混ぜますが、適当に表向きのカードとか、この状態でこう分けていきます。裏向き。このカードに触れないって言ったらちょっとしんどいですかね。こういう状態でカードを適当に分けて、こう裏と表とこういう感じでね、置いておきましょう。ここでね、裏表、こんな感じですね。これすごく有名なクラシックなマジックです。この状態でカード切り混ぜます。こうしてあげるとカードがよく混ざることが見えると思います。見えますか？されてますね、ちゃんと裏もとこう混ざってます。この状態でしっかりと揃えてあります。So、we shuffle the card, right? この状態もう一回混ぜます。こういう状態で。パラパラと。ほら、ここですね。はい、この混ざってる状態ですね。揃えます。いいですか？最後。こうするとカードがパラパラ。枚数が少なくてもいいです。It's a really shuffle card, right? It's a classic magic trick. So this is what I'm gonna do. この状態で、あ、これね、カードケースに入れるんですよ。この中入れてあげて、Okay, now I cannot touch a card, right? This is very important. So now I use this card. Now I really touch card here, and I do this. So this is something very special. この状態で開けてあげると、このカードに関連するカードに影響があります。So now this card affects the others. When I spread card, now Ace of Spade, 2, 3, 4.No 5, 6, 7, 8, 9, 10, Jack, Queen, King. こうするとスペードのカードが全てだけ揃って、間1枚足らないのがスペードの、こうすると選んだカードがこれでスペードの5だと。It's a classic trick. It's a beautiful trick, but I really like it. How do you like it? Do you like it? こうするとなかなか面白いでしょ。 So it's a beautiful trick. で、こうやるとなんか、あ、間違ってる、もっと見せてって言われるんです。でもこれでもすでにフィナーレ。It looks like a finale, right? So I cannot keep doing stuff. So、that's why I said like a classic. Classic magic never faded. すごくね、有名なマジック、特に音楽もそうです。クラシックなものというのは、ふと思って聞いてみると、やっぱりね、何年経っても何十年経っても色あせないんです。だからクラシックなマジック、すごく喜ばれるので、今のエースからキングまで揃ったマジックの後にもマジックを続けることできます。他のクラシックなマジックを一つ用意しました。例えばね、ちょっと何枚か用意しますね。Actually, I perform this kind of trick all the time for the、actual people. 実際にライブで人に見せるときに結構やったりするんですけど、例えばね、もっと見せてって言われると、用意してないときに言われたりすると、結局はクラシックなマジックに行くんです。ただね、それ枚数がちょっと必要で、どうしようかな。こんぐらいでいいでしょうかね。はい。はい。I'm gonna use a lot of card here, but、I use a lot of red card. じゃあ一応ね、この上でいきます。So,これから使うのは、まあね、この赤裏のカードを用意しましたけど、はい、これだけのカードを使います。So, I use all red card. 赤いカードだけ使います。まあ、これ全部赤いカードですけど、ほら、赤、全部これね、赤いカードでしたね。こうやってやると見ると。あ、すいません。ちょっと、1枚くらいか。実は黒いカードも使います。正直言いましょう。ただ、とにかくたくさん赤いカードがあると。で、これをこのテーブル上にこう置いていきます。こういうのですね。はい、でこの状態で、この赤いカード使いますけど、これからね、赤いカードの中で1枚だけ使いましょう。1枚だけこう取ってあげて、ここでこすります。でこの後ろでこすって、この状態ひっくり返してあげると、これで赤かったカードこれ黒くなっちゃうんですよ。で残りのカードもこう丁寧に置いていきますよ。こういう状態でこう置いていきます。こうしてます。でこうするとですか、この状態でこの赤かったカード1枚ずつこう取って、ここで黒いカード触るとこれが黒くなります。はい、
こうするとこれも黒くなって、これねすごく有名なマジックで、ワイルドカードというマジックなんですが、こうすると赤かったカード全てが黒くなって、これ全部調べてもらって、構いません、どうぞ手に取って調べてみてください。いやもうきちんとした黒です。きちんとした黒です。ありがとうございます。So, this is very important. It's a beautiful trick, right? で、こうするとよくやるのが、え、これすごいですね。で、これで満足すると、例えば残りのカードもね、例えばちょっと切り混ぜてあげて、一応約束します。I have a whole card here. これだけだとね、よくやるのはね、黒く変わったんじゃなくて、黒いカードだけに入れ替えたんじゃないの。だから一組のカード、ちょっとまあ一組よりちょっと半分より、ね、少ないぐらいのですね、残り見てみると、それは黒いカードなんですよ。ね、当然。ね。でもこれね、何が不可能かっていうと、これ最初から黒いカードしか使ってなかったんで、これ自体は絶対に不可能なマジックなんですが、今日はこのカードを、全部、手に取って調べてみてください。はい、どうぞ。ちゃんと全部黒でしょ。全部黒です。 It's all black card. Yes, I know. Yeah, I told you, like it became black, right? ということで、はい、はい、ということで、今日もちょっと頑張ってました。 It's a combination of classic magic, but I twisted a little bit. And, you know, actually I can give this card for him, you know, if he accepts. But, like, you know, anyway, it's a beautiful proof. You know, like, when we do magic, it's a gift.マジックというのは、ね、やっぱり、ね、何か特別なギフトだと思うんですね。So when you see magic, you feel like a surprise and you feel like a kid. You know, you go back to kids time and also you feel like, you know, you feel warm.、It's very important to have magic in our life. マジックはとても大切なものなんですけれども、あとはこういったね、ちょっとしたものを手元に持って、これ差し上げます。If you take this home, if you look it back, even small piece of card, sometimes signature card or whatever, it's gonna give you some special feeling.For long time. So hopefully you remember this video, this performance, this deck of card, and you just have magic in your heart for whole life. That's what I wanna say. 楽しんでいただけるであれば幸いです。マジックね、皆さんをね、幸せにしてくれることを願っています。ということで、シュートマジック TV これで終わりますけれども、もしよかったようであれば、LIKE ボタン、いいねボタンか、それか、Subscribe this channel、このチャンネルをフォローしてください。ということで、小川シュートでした。ありがとうございました。調べていいですよ。なんでだ。お弁当買ってきました。シュウさん。はい。一番最初のマジックで。はい。4分割したじゃないですか。はい。適当に。はい。あれ、私がやっても大丈夫なもんでしょうか。大丈夫です。すげえ。全然大丈夫です。ちょっとやっていいですか。あ、はい。どんな感じでも大丈夫です。はい。だから普通にこの状態で、まあ、ちょっと今黒だけになったのを赤に戻すなんてやばな、なんかね、その、はい、じゃあこのカードを例えば好きに分けてもらいます。どうぞ。いいですよ、この状態でね、はい、3枚選びますね。あ、カード選びますか。はい、選んだ状態でいきますか。全く同じ流れでいくかどうかじゃあちょっと分からないですけど、ちょっとやってみましょうか。どうすればいいだろうな、ちょっと想像してなかったですけど、そしたらじゃあ例えばじゃあまずカード選んでもらいますね。はい、どうぞ引いてください。で、裏向きで置いてください。表向けないように、こういう状態ですね。はい、それで、このカードに触れないでこのカードが何か当てますという感じですね。はい、じゃあこれを、まず分けてください。何等分、まあ4等分ですね。はい、何等分いきますか。まあ何等分でもいいです。適当にじゃあ束でもらってこうですね。はい、こうですね。1枚でもいい。1枚でもいいですよ。本当？いや、わかんないです。今から考えます。そんな、熱いのも入るんですね。はい、こういう状態です。じゃあ、この状態でカードを混ぜていきます。で、枚数自体はね、あんまり関係なくて、この状態で例えば片方ひっくり返してあげて、こう混ぜるじゃないですか。枚数がほら、少ないのと多いのがあると、こういう感じになるんですね。ちょっとこうしようかな。このぐらいの方かな。こうするとほら、混ざってるのわかりますね。はい。で、こうしますと。はい、じゃあ例えば大きいのといきましょうか。こうするとほら、ちょっとください。そうか、これでこう混ぜます。ちゃんと混ざったこと見せない。こういう感じですね。混ぜてますね。はい、どうですか。混ぜてるでしょ。こういう感じですね。はい、こう入れます。こうですね。
違うのがいいのかな。ちょっと裏表混ざらないとね、意味ですね。こうしよう、こうしよう。人にやってるよね。ですね。はい。あ、じゃあ、じゃあ、シュートさん、最後の1枚、自分でいい？あ、もちろんです。じゃあ、それもいいの？入れてください。うそ。はい、よし。これ大変だ。で、これどうするかって言ったら、この状態で、これをね、そのままにスッとこう落としてあげると、はい。これで今、全部裏向きになりました。ただ、このカード当てるためにヒントが必要なので、うん、全部裏向きになって3枚だけ表になってます。でこれ黒しかないので黒いカードがクローバーネス、クローバーネス、スペードネスと、あともう1枚 S があるんですけど、これ開けてあげると、すげえ。ということで、もうドヤ、驚いてるからドヤ顔。すごいね。はい、なんかね、すごいよこれ。でも I think this is very important, like, you know, well, first of all, this is very important. I don't know how many people watch this and how many people know me, but like, you know, first, magic is not designed for the competition, but magic is designed for the, you know, that makes people surprise. But if you surprise with negative feeling, you start to get mad.If you surprise with good feeling, you're gonna smile and laugh, right? So just imagine, this is like my friends, you know, who's having camera and helping me. But just imagine, we are drinking at the bar, playing cards and just doing magic and make everybody happy. So that's the situation. So if you're here, it's no competition, but like when we get, you know, together and when we have a fun time, actually magic is really great because at the end, you know,I make best effort to make you surprise. あのよくね、マジックってただ単に競争とかね、種が分かる分からないとかいう人いるんですけど、実際ね、ちょっとコンセプトが違って、もちろんマジックというのは相手を驚かせるためにデザインされたものなんですけども、やっぱりあの、その時に大事なのって、やっぱりその人たちと心がやっぱり、なんですかね、心許し合ってる友達とか仲間とか、そういう人たちが、あの、ちょっとマジックやってよって言って、これできないのとか言われた時に、悪意ではなくて、あの、笑いながら挑戦してくる。それに対して僕が僕のできる全ての知識を使って、想像してるやつより一個上に行くと。このフィーリングがすごく大事で、それを間違っちゃうと、単なる、解けないパズルをやって、解けた方が勝ち、解けなかった人が負け、勝ち負けになっちゃうんですよね。Magic is not just competition or win or lose. Actually, it's no puzzle. It's just like, you know, the, some contents which makes everybody laugh and surprise. And I know a little secret, but I make best effort to make you happy. That's why you are watching this TV. So anyway, if you feel like, I agree, shoot, I like that.If you feel that way, just click the like button or subscribe this channel. 皆さんもしね、その気持ちにね、賛同してくださるのであれば、ぜひともこのチャンネルフォローしてください。ということで、またお会いできるのを楽しみにしてます。Thank you so much. めっちゃすげえ。これちょっと使うか使わないかあれですけど。この先ね。はい、です。今、ノーカットで撮ってますけど、はい。全く準備してなかったじゃないですか。全く準備してなかったですね。できちゃうんですね。あのね、実はね、これちょっと、まあ、今日、まあ、撮影、実は皆さん、まあ、これ見てる人いるかどうか分かんないんだけど、まあ、使うかどうか分かんないですけど、まあ、この名前出してもいいのか分かんないんですけど、あのこの今日撮影するのに昨日のうちにまあリストアップしました。でリストアップするときに今日見て分かると思うんですけど、まあ、何個か撮ってますよね。撮ってる間に一作品じゃないじゃないですか。必ず2つ3つつながってますね。なんでかというと、実は昨日作ってたときには1個やって突っ込まれてちょっとできますかって言われたときに2個目を連続で見せるために2個から3個つないだやつ作ったんですよ。ところが楽しいから3個まで見せて、見せ終わっちゃった後にこれやってくださいって言われて、よどうしようと思って、だからあの本当はね、あのどれもね、あのこのこれから何週間にわたってね見れるじゃないですか。それを見ると1個目で終わって、じゃあちょっともっともう一回やってくださいとか、もっとゆっくりやってくださいとか、あのじゃあ逆の角度から見れますかとか、そういうのを対応するために2作品目3作品目合わせて3作品目用意してたんですけど、今のところ全部まとめて見せてます。だからその後に言われたのは、一応即興でやってるんで準備はしてないんですけど、だからちょっと先にあの貯金を使っちゃって、その後にひねり出してる感じです。はい、だから予定にないことやってます。これもね、スペードのエースがほら黒で、クローバーほらちょっとコントラストあれする。これだったら全部黒い8とかねの方が良かったんですよね。黒い7とかほら似てるから、スペードだとほらなんか3枚揃ったって感じしないので、そうだけど、もうあの時必死だったんで、
なんか僕が混ぜても僕がカットしてそれからシャッフルしても大丈夫ですかとか言われた時に、大丈夫ですよとか言いながら、どうすんのどうすんのはいや、どうしようどうしよう、じゃあまあとりあえずなんか行くかなみたいなまあこっちの事情なんですけれども、そうなんです。その場で一応即興で考えてはいます。はい、そうだからね、あのでもこういうの企画とかでほらテレビのタレントさんと挑戦みたいなのもあるんですけど、本当の意味でタレントさんとマジシャン同士がそのマジックを好きで、あ、タレントさんも突っ込んでるけど一緒に楽しんでるって気持ちでやったら、もっとね出来上がってる形が違うんじゃないかなと思うことあります。どの番組がいい悪いではなくて、あのなんかたまに、あーなんかマジシャンかわいそうとかね、あタレントさんが楽しんでないなとかで、それが挑戦になっちゃってるってことは、タレント、まあ、もちろん仕事ですからタレントさんも挑戦してくださいっていう風にね、番組が分かれば挑戦するんでしょうけども、でも挑戦してくださいって言われた時に、でもマジシャンのこと大好きで、じゃあシュート君これできるっていうのを笑いながらやっぱり言うだけで雰囲気がふわっとするじゃないですか。で僕は、さっきもカメラ回る前にやったじゃないですかとか言いながらやると、なんかあこの人たちでも仲がいいんだなとか、この人たちはマジックを題材に楽しく過ごしてるんだなっていうのを見てる人たちに伝われば全然雰囲気が変わると思うんですよね。なのでまあでもそれをするためにはマジシャンの絶対ファンデーションになる技術力とか知識力とかコミュニケーション力があって成り立つし、やっぱりタレントさんもマジックを好きであるためにはやっぱり過去にいいマジックの経験をしてないと、このマジックはこうだなあだなって言って、やっぱり評論家でもなんでも知識がないとね成り立たないので、やっぱりタレントさんもマジックに熟成した知識を持ち、マジシャンも熟成した能力を持ちで、そういうのができればいいなと思っています。はい、本音でございます、ね、なんでスペードとクローバーにした、はい、もう一個だけお願いします。はい、なんですか。あの手の動きをうちの AD に指示してやって、はい、今のってできますかね。あーできるかな、できるかもしれないですけど、例えばじゃあ、名前は今日はじゃあここで伏せて、まあ、ジョニーとしましょう。じゃあジョニーがやったらできるかどうかちょっとやってみましょうか。例えば、ずらします。はい、大丈夫です。もうこのままね。じゃあジョニーまず切ってください。はい。とりあえずもうどういう風にやっても切ってください。大丈夫です。大丈夫です。はい、で最初の下準備だけね、じゃあ今度は僕がして、今度はジョニーが切ります。たださっきのやり方ってのは基本的にまず切る能力が必要なので、ちょっと切るというよりは自由に配るという感じ、配るっていうのは、ね、切るの一番初期段階なんですね。でそのうちに慣れてきたらこういう切り方、これもなかなか上手な切り方で、その後にあのシャッフルなんですけど、でどうするかって言ったら、これからあの例えばカードをね、じゃあ例えばこう置いていきましょうと、適当にこう置いていく中で、まず僕がね、あのまず1枚のカード決めます。これじゃないかな、いいなと思うカードを探していきます。こういう感じでね、でも今ほら切ったままだからって思いますね。こういう感じで置いてって、例えばこれ見せないに1枚あります、ここに1枚だけ置きます。でこのカードが何かは知らなくていいんですよ、さっきと同じでしょ、はい、でこれをブラッブラッってやるのは絶対不可能です。あの初回でいきなりやるのは不可能なので、これまず持ってもらって、はい、じゃあカードをこうやって表向きにこう置いてくださいと。1枚ずつ1枚ずつ置きます、こうやってね、はい、でこの上に置いてください。ほらこれ 切ってないけれども、ほら順番が狂います。じゃあ配ってっていただいて、で、あ、この1箇所に置いてください。でずっとね配ってください。52枚を4つに分ける必要ないんで2つに分けます。早めでストップしてもいいし、あのギリギリまで配っちゃってもいいです。どっかで止めてください。今さりげなくちょっと迷いましたね。今、he was gonna stop earlier, but he changed mine and again change mine again. あの止めた場所どっかここと決めてください。はい、覚悟を決めて。まずここで止めます。ここですか？じゃあここで全部来ました。はい、ね。でそしたら、一応今配った枚数で、あの一応少し性格は分かるんですけど、その裏向きに全部玉ねといちゃいます。はい。これ配る量が少なければ少ないほど早く何が見たいからね、好奇心が強くて、あの配る枚数が多くなればなるほど、はい、あの探求心が強くて原理知りたいタイプなんですけど、まあ、一応2山作りました。でもこれで今順番が半分がこう狂いましたよね。その前も自分で切りましたからこの状ですけど、今度は、選んでもらいます。こっちの山がいいかこっちの山がいいか、どちらがいいですか。少ない方で。少ない方ですか、まあ、謙虚のタイプですね。また謙虚を気取ってますね。わかりました。 Oh, it's alright, it's alright. じゃあ少ない方でですか。はい、はい、そしたらここで初めてこのカードを開けてみます。4、ここから4枚ここの上に配ってください。ほらさっきとは逆で、さっきのマジックは全部束ねていきましたよね。どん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 山が少なくなります、シャッフルするために。今
今度は山をどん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 分けてます。で4枚目のカードを見てみると、このカードもこれで4枚です、というわけじゃなくて、こちらの山ね選んだらば違ったんですけど、これね開けてみるとこっちはね別の4があって、こうすると全部の4が揃ってると、もう全てのものが揃って、さっきの間違い若干違いますけど同じように、さっきエースが揃いました、今度は4が4枚揃って、そして全てから手の中で触ってなかったよね。全然そうですね、まあ最後触っちゃいましたけどね、まああんまり関係ないですけども、という感じで、全てはあなたの選んだ止めたところ、さっき迷ったの2回ありましたけど、あの2回やってくれたのは助かった。本当かな、本当かな、本当かな、もう適当だから僕も本当適当です、すいません、ありがとうございます。すごいです、なんでできんだ、僕がやってもできるっていうのがすごいです。ありがとうございます。マジックの可能性は無限です。